はい、皆さん、こんにちは。今日も、シラウデッドやっていきたいと思います。前回の続きですね。前回、大工さんを仲間にして、まあ、最後の方、ちょっと粘土の場所がわからなかったんですけど、あの後、ちょっといろいろ探しまして、発見することできました。もう、ずっと北の方を登っていったところに、こちらの方に粘土があって、でもう一個銅の鉱石もついでに見つけたので一応マッピングしました。こちら農家さんがいたちょっと上あたりですね、こちらにありましたので、まあ普通になんかいろいろクリアしていこうと思えば見つかるのかもしれませんね。とりあえずこれ粘土手に入りましたので、大工さんのところで釜かな、こちらの方ちょっと作っていきましょうか。よいしょ。さあ、とりあえず釜を作った。で、これで何ができるようなの？炭かなんかなのかな？どうしようかな。ここに置いておきましょうか。よいしょ。作れるものは、あ、レンガね。粘土の塊ってなんだろう？粘土の塊と、粘土は違うのか？あ、粘土の塊。あ、そうか。これを入れないといけないのか。で、あと、丸太の方を入れておけば問題ないので、これを突っ込んで、レンガの方を作っていきましょう。まあ、しばらく、まあ、一回木材全部入れちゃえ。粘土の方もちょっと全部突っ込みましたので、まあ、これでしばらくレンガができるのを待ちましょうかね。その他は、まあ、ちょっと出来上がるまで旅に出ながらいろいろやりましょう。ということで、まずは今日を、ですね。どこだろう、こちらかな。錬金術師のすり鉢ですね。こちらの方と、こちら、糸車の方。狩人さんが言っていた糸車の方をちょっと旅してみましょう。では、現在、塔から飛び降りたところですね。まあ、もうちょっとでもう一回飛ぶことになる場所まで来ました。とりあえず、植物の方を取って、行きながら行きましょうか。よいしょと。さあ、こちらの方からまた飛んでいくという形になります。よいしょ。さあ、そして炎の方がまた復活してますね。危ない危ない危ない。危なかった。もう一回行けなかったな。これ、火の粉の方はしばらくするとまた復活するので、何個でも取れそうな感じですね。コップとか塩とかありますので、まあ、このアイテムとかも取っていきましょう。よいしょ。では、どうしようかな。まずは近い方から行きましょうか。近いのは糸車の方が近いので、こちらを中継地点として行きましょう。農家の時、なんかやっぱ敵がいるな。敵がいますので、できるだけちょっと避けていこうかな。まあ、一回倒して、レベルもちょっと上げないといけないので、少し倒しながら行きましょうかね。で、あれかな？矢で、弓矢使えば結構逃げながら戦えば、いけそうな気もするな。よいしょ。ああ、危ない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 。2回は欲張りすぎたか。さあ、ちょっと倒していこう。よいしょ。はい、これで OK ですね。弓矢強いな。逃げながら戦えるのはかなりでかいですね。相手もある程度行くと追っかけてくるのやめそうな感じだしな。よいしょ。あ、しまった。よいしょ。よいしょ。はい、OK ですね。バッシュで行けるのかな。お、なんかもらえたぞ。で、こいつがなんか飛ばしてくるやつか。危ないやつだな。背後に回り込んで、とりあえず戦えば問題なしと。よいしょ。さあ、わあ、まだ来た。よいしょ。しっかりガードで切ってきてますね。よいしょ。ああ、2回目の方がちょっと難しいな。はい、とりあえず、ああ、もう一人来ちゃった。よいしょと。んで、あとはお肉の方もちょっと食べていきましょうか。はい、これで OK。で、こいつを倒そう。弓矢持ちは、後ろに回り込めば OK ですね。はい、OK。で、300メーターぐらいか。300メーターぐらい突っ切りましょう。麒麟の中は特に今行かなくてもいいのかな？
まあ、ちょっとクラウドの方、あ、シュラウド駅か。これをちょっと取っていくために寄っていくのはいいかもしれませんね。木材の方もちょっと取ってみよう。よいしょ。さあ、こちらで木材の方取れますので、シュラウド木材。まあ、ここはこんなもんでいいか。さあ、次行きましょう。ここはもう一回出ていきます。よいしょ、いっぱいだね。シュラウド駅いっぱい取れましたね。OK。で、あー、ちょっと待てよ。100メーター後ってことは、ちょっと誰も来てないね。マップで言うと、ちょっと登っていかないといけないんですね。そうか、農家さんのところからちょっと登っていくような感じになるのかな。武器に戻しておきましょうか。一応この剣の方、前回見つけたやつなんですけど、強化は全部してありますね。4段階かな。できましたので、お金払って強化の方してあります。よいしょ。さあ、そして、ここから回っていくような感じでいいかな。スタミナの方もちょっと回復しながら行きましょうか。敵は出てきたのかな？ちょっと覚えて、ああ、やばいやばいやばい。危ない危ない危ない。危なかった。大丈夫そうですね。よいしょ。ある程度はジャンプで乗り越えられる。おお、危ない危ない。よいしょと。二段ジャンプがかなり、便利ですね。80メーター。ということで、ここの建物のところにありそうな感じか。さあ、こちらの方で草取りながら行きましょうか。はい、そしてこの家の場所なのかな？敵いるの？いないの？さあ、蜂の巣。あ、敵はいますね。よし。あ、やばい、引っかかってる。よし、まずはこの危なそうなやつを倒していこう。なんか火薬玉みたいなのされるのが一番危ない危ない。なんか来てる来てる来てる。危ない危ない。火薬玉がめちゃくちゃ危ないですよね。よいしょ。こんな攻撃あったんだ。はい、 OK。 取っていく。よいしょよいしょ。危ない危ない危ない。はい、 OK。 よし。さあ、そしたらここから糸車を探していきましょうかね。え、ここなのかな。おそらくここですよね。中間地点も一応指定してあったので。あ、これ普通の扉か。違うな。よいしょ。ということで、この中を見ていく。ピッキング用具がもらえましたね。酒場みたいな感じなのかな。他は？スクラップ。これも壊していかないといけないやつか？よいしょ。ああ、ない、何にもないな。よし、さあ、ああ、ちょっと変わった扉があるけど。これも関係なし。本棚とかがありますね。よいしょ、分解して本を取っていこう。よし、まあいいや、こんなもんで。ちょっと立派な扉、ああ、なんか、あるな。手紙がありますね。マーサの日記ということです。ここにも特にはないか。よいしょ、壊していこう。はい、これでアイテムゲットですね。ちょっと待って待って、引っかかった、引っかかった。よし。で、あとは、このどっかにあるんでしょうね。上登ってみましょう。上には何もない。あ、宝箱があるね。宝箱、見習いワンドですね。あ、そしてもう一個手紙があるな。はい、こちらは、マーサの日記の1があった。あとはない。さあ、それでは、もうちょっと、ああ、この洞窟あるね。洞窟が怪しい。さあ、ちょっとこちらの方を行ってみましょうか。どう？なんかいそうだな。あ、いない。これ、あ、ちょっと待って待って待って。クエスト完了になったぞ。そしてネズミがどこかにいた。あ、こっちにもあるな。見えないけど。ああ、来てる来てる来てる。
よいしょよいしょ。もう松明で戦う。よいしょ。え、オッケー。とりあえず、クエストの方はこれで終わりましたね。でももう一回確認していくか。糸車の方はこれで終わった。でも糸車が近くにあるだろうって言ってますね。必要、ウエス、ナスクしたと言った。宿に泊まらなかった。彼女は人と接触を避けていく。おそらく近くで、あ、キャンプのとこにあるってことか。まあ、でもこれ、ジャーナルの方を、マップ、表示しておきましょうかね。ということで、今度ここか。こちらの方に行かなければならないみたいですので、中間地点に入れておきましょう。よし、OK。さあ、どっちだ？どこだ？あれ？中間地点に出てない。後ろ、北側ですね。北側、こっちの方向か。よし。ここから少し行ったところぐらいにあると。あ、やばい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 。いた。危ない危ない。これ危ないやつだよ、もう。よいしょと。はい、OK。はい、大丈夫。弓矢のやつはまだ大丈夫だな。はい、これで OK。火薬玉。お、なんかあるかな？フラップですね。で、なぜか肉があると。よし。狼が奥にいますね。で、このまままっすぐ。さあ、こちら。ああ、キャンプあるあるある。キャンプあります。あ、そして水がなくなった。水を飲む。OK。はい、そしてここですね。よいしょ。あさっていく。なんか来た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 。虫だ。虫が来た。虫が来たよ。あー、蜂の巣ありますね、ここに。なんてことだ。当たらない。当たらないぞ。ジャンプか。ジャンプして切るしかない。それも当たらない。弓矢はどう？あー、弓矢は行きますけど、全然。やばいやばいやばい。もう。え、こんなに来た。狼がめちゃくちゃ来たぞ。よいしょ。あ、蜂も来てるし、えらいことになってるな。はいはいはい。はいはいはい。よし、虫の方も倒しましたね。あと一匹。いる。よいしょ。あ、これで OK。続いては、もうこれで一応タスクは終わったのかな？ポイントに到着。で、ちょっとまだ中を見ていないので、行きましょうか。で、OK。場所的には現在ここですね。どれだろう？もう一回ちょっとジャーナル、あった。レベルウッドへ向かう。レベルウッドはどれだ？さあ、ちょっとわかりませんが、レベルウッド。ちょっと探していきたいと思います。さあ、どうやらこの洞窟の入り口というところが、それっぽいので、まあそちらにちょっと向かっていきましょうか。まあ北側なんでしょうね。あ、ちょっと待ってよ。ここになんかある。さあ、洞窟っぽいのがありますが、火打ち石が取れるという感じなのかな？そんな感じですね。火打ち石がいっぱい取れる炭鉱っぽいのがあります。よいしょ。さあ、これは OK。で、マップ的には農家のところから、粘土とかのところを通っていく感じですね。では、粘土取れる場所までは普通に進みましょう。
こちらの森がいろいろ取れる場所ですね。これが銅ですね。自分はじめこれ粘土かなかと思ったんですけど、掘ると、まあちょっとしか取れませんが、取れるかな？はい、銅の鉱石が取れます。よいしょ。まあちょっとせっかくなんで少し取っていきましょう。まあ銅もまだ溶かすことできるのかな？よくわかりませんが、まあ今後使うと思いますので、しっかりと取ってはいきたい。ただ、なんか掘ってる割にはさほど手に入らないという感じなので、少しこちらの方取っていきましょう。さあ、とりあえず10個ぐらい集めましたね。これじゃない。こんな感じで10個集めました。どうしようかな。夜になってしまいましたので、ちょっとあれかな。もうしばらく行ったところで、祭壇の方を使って、なんだろう。ファストトラベルできる位置をちょっと作っておきましょうか。祭壇を作ると。ちょっと荷物の方もいっぱいですね。なんかちょっといらないようなのを捨てていきたいけど、まあ、蜂蜜とかかな。これ食べれる？これも食べれますね。OK。さあ、真っ暗になってしまいました。ああ、全然見えないね、これ。松明では全然見えない。できたらどうしよう。この辺りに作ってしまってもいいような気がするけど、松明かなんかで、とりあえず夜を過ごしましょうか。ちょっと朝を待とうかと思いましたが、ちょっと明るくなってきましたので、このままもう突っ切って進んでいきましょうか。道沿いに行けばいいのかな？ちょっとなんか、廃墟になった村みたいなのがあるな。ここもちょっと探検はしてみたいんですけど、まあちょっと暗くてよくわかりませんので、なんか出てきたね。素通りでいいかな？なんか敵はいるけど、ダメージ食らってる？何してんだろう？さあ、全然見えないな。さあ、全く見えないので、かなり行きづらいですね。ところどころなんか光ってるのがあるのもちょっと気になるけど、なんか取るがあってな。毛皮の一部、なんだろう、ここ。すごいな、なんか。これ何の装置だろう。お、なんか装置がありますけど、わかりませんね。光ついてるな。これはなんか手紙かなんかあるのかな？びっくりした。さあ、手紙がありましたね。なんか、あと宝箱もあると。なんか敵いた？敵に引っかかったかな？やばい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 。火薬壺みたいなの投げられることになっちゃった。さあ、どんどんちょっと進んでいきましょうか。なんか赤いもやがある場所に来てしまいましたね。泥の中。どう？敵来てる？来てない。で、ここをちょっと進まないといけないみたいな感じですが、これはどうなんだろうな。なんか食らったりするのかな。さあ、ちょうど橋がありますので、ここを通っていきましょうか。よいしょと、あとはあさる。なんか来たぞ。やばいやばいやばい。ちょっと待って待って待って。死んだ死んだ。ここ行けないのか。さあ、ということで、死んでしまいましたね。ちょっとアイテムだけ取りに行かないといけませんが、ここまだ行けないのかな？赤い霧のところを全然行けない感じでしたね。ということで、ここをまっすぐはちょっと諦めて、死体を取ってきてから、錬金術師の、こちら、すり鉢の方に行ってみましょうか。さあ、これ回収できるのかわかりませんが、素早く行って戻る。よいしょ。危ない危ない危ない。怖い怖い怖い。ということで、なんとか回収はできましたね。まだこれちょっと来るのが早いのかもしれませんので、では、このままですね、こちらのすり鉢の方に向かっていきましょうか。まあ、向かってる最中にちょっと明るくはなると思いますので、まあ、ひたすら進んでいきましょう。さあ、こっちの道がありましたので、まあ、道沿いにちょっと行って、てみようかなと思います。ただ霧の中ちょっと通らないといけないみたいですね。なんとかジャンプで行けたりするのかな。あの建物ぐらいがちょっと怪しいですね。よいしょ。さあ、ちょっと飛んでいけるかな。
できる限り霧に入らないような感じで行きたい。ダメかな？ちょっとダメですかね。あ、いえいえ、間に合いませんでしたので、もうこちらの中、ちょっと行きましょう。あ、やばい。これ、毒かなんかのやつかな？危ない危ない危ない。落ちてきた。よいしょと。はい、オッケー。何もらえるんだろう。あー、シュラウドの袋。新しいな。まだもらったことないやつですね。さあ、ここからもう60メーターぐらいで、着くということで、あそこか。ここの建物がどうやらそういう感じみたいですね。一応、フック。さあ、どこだ？ここで何を見つける？すり鉢の何を見つけるんだろう。あ、ここ来たよ。塔を調べるって書いてあるな。やばい、やばい。なんか来たぞ。よいしょと、危ない。もう一匹来てたよね、確か。何、攻撃してこないの？こいつは。よいしょと、はい、もうこれはこれでいいでしょう。よし。さあ、では、次は、なんだろう。ジャーナルを見なさいということで、そんな余裕あるのか？はい、こちらの方ですね。タワーに隠されているということで、この中をとりあえず探検していけばいい感じかな。どれだ？宝箱。あとはどうだろう。なんか変なのがあるな。シュラウド駅か。で、あとはない。おー、いっぱいいるし。いっぱいいるじゃん、もう。よいしょ。待って待って、めちゃくちゃいっぱいいるな。よいしょ。さあ、ガンガン切っていこう。よいしょ。あー、ちょっと気絶してるな。意外といける、このまま。意外とゴリ押しでいけそうですね。よいしょ。ああ、危ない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 、やられるやられる、危ない危ない。おお、びっくりした。ちょっと調子に乗ったらえらいことになりましたね。剣持ちがちょっと強いな。この剣持ち気をつけないとかなり食らう。よいしょ。危ない危ない危ない。ちょっと、あ、やばい、これ、あ、死んだ。めちゃくちゃ強い。ははさあ、ということで、もう一回回収しに来ましょうか。さあ、とりあえず遺体のところは来ましたので、回収ですね。ちょっと全部、回収できなかったな。なんかいらないものちょっと削っていきましょうか。何があったかな？よいしょと、これで OK。さあ、新しい敵の方からは、こういうものがもらえてますね。さっきの剣士みたいなやつはどこ行ったんだ？あんまり、まあいいか。近づかなくていいか。あと11メーターいるな。上の方にいるな。さあ、こちらの方に来なさいということで、とりあえず来ましたけど、よいしょ、ダメだ。二段ジャンプができない。よいしょ。さあ、こちらに来た。ポイント到着。さあ、どこを調べるんだろう。ここの中かな。はい、この中に行くのかな。さあ、ガンガン進んでいきましょう。おっと、なんか爆発してる？これは関係なしかな。よいしょ、一旦入りましょう。ああ、またこちらも、あれか。いろいろ忙しいな。さあ、ここは霧がないですね。OK。お、これなんか、お酒作ったりするような場所に似てますね。よいしょと。さあ、これは本もらった。OK ですね。で、あ、お風呂とかもあるのか。OK。さあ、おー、すごいすごい。錬金のなんか、道具がいっぱいあるな。さあ、こちらも OK。さらに上の方に行ってみましょうか。ある。ある。そして出口。はいはい。外ちょっと覗いてこよう。あー、あそこに炎がある。あ、てか、今来るべきじゃなかった。まだだった。ちょっと火の粉に目がくらんでしまいましたね。これまだ登ってないよ。さあ、もう一回ちょっと登ることになるのかな？よいしょ。さあ、ここで一体何をするのかもちょっと確認しましょうかね。とりあえず上に登る。さあ、ジャーナルの方はこちらですね。すり鉢を見つける必要があると。
錬金術師のタワーに隠されてるみたいだが、隠されてるので見つけないといけないということか。とりあえずよいしょ。さあ空きがないぞ。とりあえず上の方まで一度登っていきましょうか。でさっきはここ外出て火の粉を見てしまったので外に出ちゃったんだよね。ここも何もない。さあという感じで、おっとなんかがあるけど文字が化けてて分かりませんね。で宝箱、改良型のポーションと、なんか新しいのがあるな、いろいろと。骨を捨てるか。骨と、まあ、塩も特にいらないんですけどね。ちょっと見ていこう。これは何だっけ？大釜。あ、そうだ。そしてこれを置こうと思って忘れてたんだ。まあ仕方ない。このまま行きましょう。改良型ポーション。で、この塔のどこかに、とりあえず隠されてるということですので、ちょっと見ていこう。よいしょ。下の方にあるのかな？あそこのところは一応なんかびっくりマークはここに出てるので、どっかこういうところにあるのかもしれないですね。ちょっと掘っていくとかそういう感じなのかな。さあ、ちょっといろいろ探してみたいと思います。さあ、まだこの塔、地下がありましたね。地下の方ちょっと見てないので、地下の方を覗きに行ってきましょうか。こっちかもしれんな。明らかにこれかな。ここの壁をぶっ壊せばいいのかな。これじゃあ結構きつい。斧だとどう？ 2 か。斧だと2ですね。壁は穴開く？あ、壁穴開きそうだけど。あ、なんか違うのが壊れた。違うな。これ壁穴開かないんだな。あ、開くのかな。それかこちらが開くとか、そんな感じですかね。一回他もいろいろ見ていかないと。何も開けるやつはないな。とりあえずぶっ壊していくか。壁の方がひょっとしたら穴開くかもしれないので、壁と一緒に開けていきましょうか。鉄、でもな、ダメージ通ってるような気がしない。やっぱりこの扉か。この扉をぶっ壊していくしかなさそうですね。よいしょ。で、斧だと全然ダメ。これもちょっとダメそうかな。まあ、とりあえずこれぶったたいて一度開くかどうかちょっと試してみたいと思います。はい、ちょっと、ジャーナル読んだらですね、もう壊そうと思ってたんですけど、ジャーナル読んだら、扉を開けるための仕掛けがどっかにあるということなので、まあ、そちらの方をちょっと見つけた方が早いかなという感じですね。ということで、もうとりあえず手当たり次第ぶっ壊しまくって、探していきましょうか。さあ、なんか、外ですね。火の粉に目がくらんだ場所からちょっと奥に行ったところに閉ざされた場所がありました。ここにメモ用紙があるということで、独特のボタンをつけることで予想以上に多くの問題が生じるということかな。実験室のドアを施錠すれば便利だと思ったが、この絵は腰痛になるよと。羽で汚れですね。こちらの方はもう一個の手紙を、これか。こちらちょっとなんか回収できないってなってるけど、これを押せば開くということですかね。なるほど。外の方全然回ってこなかったので、見ていませんでした。おー、ツインソールメイス。ちょっと強そうだな。はい、ということで、地下室の方ちょっと戻りましょう。では、今度こそ、来ましたね。よしよし、開いたけど、バックに空きがないと言われた。困ったな。またないのか。毛皮の方でいいかな。これ削除していきましょうか。よし、これですり鉢の方はゲットということで問題はないでしょう。あとはもう大丈夫なのかな。こんな感じですかね。よいしょと。中にはまだ宝箱があるね。経験値の巻物、そしてファイヤーボール2。で、なんだこれは。ここが開くだけか。ということで、まあ、ここはこれでおしまいっぽいので、拠点の方に帰りましょうか。さあ、戻ってきましたね。こちらの人に話して、すり鉢を返してあげましょう。
で、これですり鉢をつく、置いてあげればいいのかな。これ見てみましょうかね。あ、拾うだけなので、このまま設置すればいいのか。ということで、増えたのがポーションが改良型となりました。カモミールと蜂蜜があれば、まあ、ちょっと回復量が倍になるやつが作れると。あと、MP ポーション。あと、これなんだ、光の精。持続時間5分ですね。明るく照らせるのか。なるほど。虫の粉と光る粉は作れますね。あと、フェルの瓶ということで、スタミナが20されるということですね。あとは、まあ、魔法系かな。ホタル、シュラウトのコアは OK ですね。あと、ヒーラーセットという装備系と、まあ、あと、すり鉢作る必要はないかな。ないですけど、こちらの方が作れるようになりました。よしよしよし。ということで、続いてのクエストなんですけど、どうしようかな。こちらの方は塔に登れということで、でもこの赤い霧があるので、この先はいけない。もうちょっとクリアしていかないといけないのかな。他はどうですかね。いや、いけそうなのは、女王の墓か。こちらの方ならいけそうな感じ。これ大工さんの仕事ですので、まあ、これはいけそうですので、ちょっとこちらの方行きましょうかね。はい、ということで次回はこの大工さんが言ってたやつですね。こちらの方を取りに行きたいと思います。ちょっと長くなりましたが、今日はこれぐらいにしてまた次回やっていきましょう。それでは皆様ありがとうございました。